ージャン最強戦2021男子プロ歴代王者決戦 B 卓日本プロマージャン協会キム・テジョン韓国籍だが生まれも育ちも神戸市長田区使う言葉は神戸弁と標準語神戸高専を卒業しサラリーマンになったがプロ雀士になりたくて退職2011年まで当時尊敬していた小林剛プロも取っている第10回野口恭一郎賞を受賞2017年から協会の頂点である雀王を連覇最強戦初出場の2017年には雀王で最強位になった最高位戦日本プロ麻雀協会鈴木太郎1997年に設立された麻雀愛好クラブに初期メンバーとして参加第15期最強戦決勝オーラスで数アンコウを積もり大逆転優勝を果たした2005年日本プロ麻雀協会に移籍すると最高峰タイトル雀王を4回獲得2018年の M リーグドラフト会議で唯一競合しくじ引きの結果赤坂ドリブンズに獲得され初年度のチーム優勝に貢献した麻雀連合小林剛東京理科大学中退ながら小林はバリバリのデジタル派高校時代は柔道部だったが麻雀はデジタル1996年20歳の時に最高位戦日本プロ麻雀協会に入会したが翌年設立された新団体麻雀連合に移籍厳しいプロ認定制度の麻雀連合の中で2003年に認定プロとなった2018年に発足した M リーグドラフト会議では U-NEXT パイレーツから一巡目指名を受けたそして2019年度シーズンで見事優勝を果たした日本プロ麻雀連盟九段沢崎誠小林と同じで東京理科大学中退ながら麻雀はデジタル系ではなくむしろその真逆人間と人間の戦いを得意とするスタイルそのしぶとさから森山重和プロ連盟会長からマムシの沢崎と名付けられる29歳でプロ入りし数々のタイトルを獲得してきたそして2013年麻雀最強戦で優勝2019年の M リーグドラフト会議では角川桜ナイツから指名されその技術力の高さを見せつけた